ね、エアクモが来たということで、明けましておめでとうございます。今日中審査を引いていこうと思います。では、出てください。お願いします。石を必死に貯めましたと。確定演説ないのかな。どの段階で出てくれるかな。でも出なかったとかあるかな。鳥獣ね、結構持ってない、いきなり爆死？え、そうでもなかった。今日緑は緑でもそっちじゃないよ。ん？何が？あ、これは、炭治郎の声の人じゃなかったっけ。おまあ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 、いきなり出たということで。やっぱりこれ炭治郎じゃねえか。これ誰？ニーベなんとか。え？重心とか生きてなかったっけ？生きてねえよー。はい、次。2体確保したいんだけど、お願いします。モンストのガチャはね、きちんだよね。あ、止まったけど、持っていいんだよね、これ。何これ。ちょっと今ね、リアクション止まったけど。緑は緑でもね、そっちじゃないみたいな。あんまり効いてないからね。うわぁ、緑がいっぱい出るけど。一生懸命貯めた分が一気になくなっていく。これだ。パーシー強いの？知らない。これは？強いの？まあ、次行きましょう。お願いしますと。ここで出たら熱いんだけどね。まあ、鳥獣キャラでいいんだけど、出るのは。鳥獣キャラですらない。じゃあ、お願いします。一生懸命仕留めたんだけどね、一年間。お願いします、お願いします。出てください。何が出るかな。止まらないかな。まずは止まらないと話すんだよね。うわぁ、止まらないの？何これ？誰これ？イシュタル。イシュタル。イシュタル。さっき FGO で引こうかなって悩んだけど。では、引いていこうと思います。サクサクと。確定演出ないよね、さっきから。まあ、一体しか出てないけどね。まあ、モンストのガチャはね、死ぬほど辛いから。おいおい、爆死か。いや、何か出た。え、これ、あれじゃね？え、これあれじゃね？あれ？これあれじゃね？出た。これ、あ、ヤクモだー！来たー！あざっす。声聞こう、声。おうおうおう、できればもう一体確保したいとこなんだけど、まあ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 。もうちょっと欲を書いていきましょう。いやー、石溜め込んだからね。来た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 。ということは、ん？なんだ？え？俺これ引いてなかったの？ん？これは、何？知らないなぁ。誰だろう？まあ見ていこう。モネ、あー、いたね、こんな人。え、こっちは、ゲンね。はぁ、あ。よし。60連目。お願いします。あ、これ逆回転した？今。これ確定じゃね？ひょっとして。
いやー、ネオだね、もう一回。あ、来たー、新春、これ初めて俺。新春持ってなかったんだよね。今で何も。いや、これでヤクモがもう一体来たらもうストックでもいいかなーで。来ないなー。ここでね、1000だから切りゆく終わってもいいんだけど、そんなこと多分誰も望んじゃいねえというね。まあまあまあ、オッケーですよ。こうやって見るとね、これ誰？アビス？知らない。アルスラーンと、まあ、ネオが欲しいなぁ、もう一回。お願いします。これは爆死の予感がするなぁ。まあ言うてもまだね、交換できるやつあるから、あ、ちょっと君、別に君はね、欲しく、これ強いな。アンチ重力、アンチダウンのやつ。これ強いな。パレルヤ、ああいう人。よし、じゃあ次、サクサクと。逆回転してくんねえかなぁ。よくももう一体欲しいなぁ。お願いします、お願いします。緊張の瞬間。今なんか、うわっ爆死った心いけぇ。ここでね、ネオあたりがサクッと出てくれると嬉しいんだけどなぁ。何かなぁ。ん？何これ？スピリタス。ワインスイーパー。この、徳玉だっけ？星玉だっけ？出ないな、俺これが。本当に。石でしかいいのが出た記憶がない。2体目出ないか、ん？アルスラーンとかないかな？これ誰？なんか、チシャネコって感じだけど。溜めてた石がどんどんなくなっていく。これ誰？チシャネコだった。あ、まあ、重心か。はい、とか。出てきます。はい。でも、ヤクモとか2体出ても多分あっちだよね。攻撃型の方の2体運の姿勢な気がする。エデンかなんかと組ませて。これ何パーなの？ちょっと待って、爆死取るやんけ。ちょっと確率見ましょう。こっちだ。ヤクモ 0.6 か。0.6 か、これ。FGO よりきついやんけ。これは、切り欲どっかで、ね、交代しないと、大変なことになるぞ。来たらなんか爆死しとるやんけ。今100連何もなし。これひょっとしてヤクモが1体出ただけでもマシなのかなぁ。さ、今んとこ30連爆死。あ、バサラ。バサラね、あんま使った記憶ないんだよね。ん？なんか角がついてるけど、角はついてるものなのかな？どうせ出るんだったらネオか、ヤクモが欲しいんだが。ひゃーひゃー、最初で止めとけばよかったという落ちかな、これは。
何か出てくれ。何これ、なんか海の男って感じだわ。エイト、よし、懲りずに行きましょう。っていうのまだね、オーブ吹き替え券持ってんだよね。そう。出ないなぁ。ていうか、こんな出ないもんなの？窓投げの時は結構出たんだけどね。記憶が。お願いします。っていうか、確定演習とすらなくない？いやー、心がどんどん壊れていく。涙出た。そっちじゃない、欲しいのは。あ、でも両方持っていて差はないかな。え？こっち？確率悪い方でしょ、これ。いや、そうでもないのか。ネオか、いや、雲が欲しいんだが。ん？アルスラマン？いやー、言葉に詰まったよ、今。ん？これって、え、これ、確か清少納言かなんかね、分かって。もう、これはね、新春だからもうね、石がなくなるまで行こうかなって思いますと。ね。気持ちよく、サクッと。死んでいきましょう。ヤクモが出たんで、もう、役割を果たしたという。出ないなぁ。またバサラか。うわぁ。バサラって強かったっけ？まあ。ん？なんか遠いが、確定演出かなんかなのか？ネオが欲しい。また晴れるや。これ強いな、この人。何回見てもなんか強く感じないんだが。あ、でもこれね、なんかバテた時強いんだろうな。お、これ、ひょっとして、確定演出ちゃう。またバサラ？バサラ地獄だな、これ。これは、ん？アルスランが出てくれると、アルスランが OK。ということで、あとはアビスだけか。アルスランって結構強いって聞いたけどね。いやー、あとも70連と思いきや、実はまだね、石200個、隠し持ってるんだけどね。オーブ、チケットはある。ん？何ですか、これ。カドゥケウスレッド。いやー、これは追いかけにはあるかな、ないかな。思いっきり放出しちゃったな。ん？止まった。
ちょっと待って、何このシュールなキャラ。なんかこう言葉に詰まってくるね、そろそろ。何このキャラ。クロスティンガーついてるから強そうな気もするんだけど、このアビリティの凄さってね。ねえ、さあ石がどんどんなくなっていきます。と確定演習とかね、逆回転できないからね、もうバサラは来てほしくない。うん、ヤマト、ヤマト、出は悪くないんだけどね。何これ、東海道中ひざくりげ、なんちゅうキャラだ。ヤマトって確か重心か、あ、まあ、まだこの程度か。いけるとこまで行きますよ。確定演出ないなぁ。パンパカパンとかないのかなぁ。FGO でね、神引きしすぎたんだよね、ちょっと。まあ、あんだけ神引きした後だとモンストで多少爆死したところでね、っていう。うん、またバサラ来た。嫌がらせか、これ。ウェンディ、どんなキャラ。そろそろあれいけるんちゃう、確か。俺ね、あれ溜め込んでんの、これ、オーブ引き換えたの。あ、まだいけないの。よし、じゃあ、ラスト。お、なんかいける気がしてきた。なんかヤプモが出る気がするので。最後ね、ネオかヤプモか何か出てくれたら非常に嬉しいんだが。緑色が出るたんびにね、ヤプモを期待してしまう。そして、ガッツマさんが、着々と積み上がっていく。緑は緑でもそっちじゃないんだよなーって。これ青だ、緑じゃなかった。へいへいへい、もう気軽に引いちゃおう。まあ明日から、今日からか、今日からもう石を溜め込む生活が続いていく。なんかこう限定でバサラが出てきそうな気がするなー。出てこなかった。お願いします、ラスト。石がカラッカラになる日が来るとは。ん？爆死で終わりか。あともうでも30連打ちできるから、ここでね、来てくれればありがたいんだが。あ、やった。皆さんすみません、ここでやめさせていただきます。ありがとうございます。ヤクモ来たー。じゃあ、明けましておめでとうございます。ではでは失礼します。